皆さんこんにちは。ワールドラバーマーケットのグッチです。今回も卓球チューブコの方よろしくお願いします。本日のテーマはですね、中学スタートでも勝てる6つの方法を皆さんに紹介します。実際ですね、卓球が小学校、どんどん若い選手がやる割合は増えてはきてはいますが、中学スタートの選手が多いのも現実として非常に多いので、今日はですね、皆さんに中学スタートでもチャンスがある方法をいくつか紹介したいと思います。一つ目、練習量を人一倍増やせ。やっぱりですね、中学スタートで小学スタートの選手に勝つまではいかないにしろ、いきなり中学校3年間のうちでいい勝負が、小学校スタートの選手といい勝負ができるようになるためには、周りの中学校の、中学生の部員よりも、必ず練習量を多くする。球を打つ数を増やしてください。そうすることで、1日でちょっとした差、10分とか15分とか、そういう差ですが、毎日続くとですね、大きな差、1ヶ月、2ヶ月と積み重なると大きな差になって、数年後には、中学時代には、小学校の選手、小学スタートの選手には勝てなくてもですね、高校ぐらいには追い越すっていう、ひっくり返すという逆転するチャンスが生まれてきます。なので焦らなくていいということですね。私もですね、中学スタートで、小学スタートの選手になかなか最初は勝つことができなかったんですけども、人一倍の練習量っていうのを意識して努力して続けてたらですね、こうやって一生懸命いっぱい打ってたら、高校でですね、逆転チャンスで、倒したりですね、いい勝負するところまで、確実に一気に持ってくることができました。なのでですね、やっぱりですね、球数をこなす練習量の多さっていうのは、絶対的な強さに結びついています。で、中学スタートでも人一倍努力すれば、チャンスがあるということですね。小学スタートの選手も勝つチャンスが生まれるということになります。そして二つ目はですね、いい必殺サーブを覚えよう。中学スタートですね、すぐこの3年間で結果を出すためには、必殺サーブを覚えることが大切です。私自身も何回も動画を出してますけども、小学生組にですね、ラリーではですね、実はもうラリーはもうなかなか勝てないです。小学生スタートで中学校のうちに、その小学スタート組にラリーで勝つというのは本当に難しいです。もうほとんど勝てないですね。で、何で勝てるかっていうと、必殺サーブ系をものにして自分の自信のあるものを複数用意することによって、一つでもですね、その中で効いてしまえば実力差が多少あっても、一気にひっくり返る可能性があるということですね、試合では。なので、格上にもワンチャンあるということです。そして、その必殺サーブを複数覚えることで、このワンチャンの可能性を確実に増やすことができます。より確実に、より堅実に、小学スタートの選手を倒しに行くことができるということですね。ちゃんが負けたらヘナチョコとかゴミ取ってくるね。そして3つ目はですね、いろんなサーブを受けて、経験値を高め、レシーブの安定度を上げようということですね。これが地味に大切ですね。レシーブの安定度。これが中学スタートで勝てるチャンスがあるということですね。レシーブで実は皆さん、中学スタートで3年間、中学校3年間、鋭いものはいらないです。レシーブで鋭いもの。いりません。ただ、どんな回転でも低くつっつきで確実にレシーブで入れることができればいいんです。チキータ、台上ドライブとか鋭いもの、こういうのはもういきなり皆さん覚えようとしがちですけどトップ選手の真似してやりがちですけど、これはもっと上の話です。つっつき、ストップなどのレシーブがちゃんと安定して入る。相手のサーブのいろんな回転に対してちゃんとつっつきで返せる。そういったところでさらに上の質の高いレシーブ、攻撃的なレシーブを覚えるときにチキータとか台上ドライブが必要なだけであって、それよりも中学3年間で勝つために必要なのは、つっつきをミスなくレシーブで入れること。これが最も大事になります。もうレシーブで一番大切なので、まず中学スタートで勝つにはですね、つっつきを必ず上手くなってください。もうこれがどんな技術よりもですね、ぶっちゃけつっつきの上手さが一番大事だと思います。
で、これでですね、この時ちょうど皆さん悩みが出ると思います。相手のサーブっていろんな回転があるので、いろんな横回転、下回転、ナックル、上回転、横上とか、そういうのをどうやったらうまく返せるのかっていうのがありますが、これはですね、4つ目の勝ち方になりまして、いろんな人のサーブをですね、できるだけ中学校のうちに多く受けてください。そして、レシーブの経験値をつけてください。これが中学生のうちにかなり大切になります。うまいサーブの人というよりもですね、レベルに関係なくですね、とにかくいろんな選手のサーブを受けまくるっていうのが大事です。そうすることで、相手の回転を見抜く力を身につけることができます。理屈とか云々とか、もう横回転レシーブはこうやって返す、角度レシーブで返すよとか、上書きつつきが大事だよっていうのは、私自身も口酸っぱく動画で言ってるんですけども、そういう理屈も大事なんですけども、とにかくですね、たくさんのサーブを受けることによってですね、体が勝手に回転に対して、つっつきのやり方を無意識にどんどん感覚で覚えてきます。つっつきが切れてたら下回転が切れてたら少し目を開け気味に返したりとか、下回転があまりナックルサーブだったらちょっとつっつきの目を起こし気味にやって返したりとか、そういう無意識にですね、つっつきでいろんなサーブをレシーブできるようになっていきます。なので中学生のうちにもうどんどん相手が強い人のサーブを受けまくる。それも大事なんですけど、初心者の人のサーブを受けまくる。中級者の人のサーブを受ける。もういっぱいいろんな人のサーブを受けまくることが一番レシーブの感覚を発達させる。そして回転を読む力を身につける。目で見抜く、回転を見抜く力。瞬時に回転を見抜いて角度を作る。瞬時に見抜いて、つつきのコースを狙うとか。そういうのが中学生のうちにもうどんどんたくさん受けた方が、もういろんな、もうレシーブをやればやるほど上手くなってきます。この経験値が一番大事ですね。はい。なので、つっつきを入れるってことは3つ目のやつで、つっつきを確実にとにかくレシーブの時に入れるのが中学生のうちは勝てる。つっつきを入れたもん勝ち。で、それに、経験値、レシーブの経験値でどんどんいろんな人のサーブを受けまくることで、このつっつきを確実に入れるっていう3と4が合体してるんですよね。3と4がそれぞれの良さを引き立たせている。っていうことになります。5つ目なんですけど、今度はつっつき対つっつきで粘れる特訓をしといてください。つっつき戦になったらすぐですね、つっつきになったらすぐラリー中ドライブをかけるというのが上級者トップ選手ではあるんですけども、中学の県大会の本当16ベスト16とか本当上位に絡むぐらい、もう上位に進出するぐらいまでは正直ですね、つっつきでミスなく返してる方が実は安定して勝てるっていうことが多いです。中学生のうちってまだ全部打てる能力がまだ低い状態。切れてつつきを上げるのもやっぱまだ中学生のうちはなかなかやっぱドライブの回転も強くかけられないので、やっぱ無理して打ってしまうことが多いです。リスクが多いです。もう一発強打の賭けにかかっていることが多いので、つつきは一発強打。それが入るか入らないかの勝負になっているので 50% しかないです。なのでトーナメントに勝ち上がるではやっぱり 50% でやってたらもう上がってこないですよね。一回勝ったとしても次も負けちゃったりとか、運よく勝ち上がらないですよね。でも上位に上がる人たち何がうまいかとつっつきはミスないんですよね。ずっとつっつきで無理さじゃなくつっつきで粘って、で受ける時だけドンって打ってます。ちゃんと球を選んでるんですよね。なのでそれは自分のつっつきなので、つっつき対つっつきでミスなく粘れる選手が中学校の卓球、もしくは初心者の世界では絶大な強さを誇ると言っていいですね。じゃあちょっとやってみます。ランダムでどこに来るかわからない状態でつっつき対決ですね。シャークはまだまだですねっていうこのつっつきで対決をどんどんランダムでやっていく。フォアとバックで一切打たないですね。我慢して、で相手にも粘る
相手よりも粘り勝つですね。ミスしないで入れていく。そして6つ目はですね、ラリーは粘るようにやれということですね。ですね、中学スタートだとですね、ついつい一発強打のドライブになってしまうことが多いんですけども、もう本当にプレー自体全般的に全部相手コートに入れる、粘る、かけて入れる、もうこういう風に安定して入れまくることで勝つことができます。ボールの速さではないっていうことですね。最初に安定と回転っていうのが揃ってないと、初中級者の世界では絶大な強さを発揮します。で、その2つがあって、その2つだけでは効かない世界なのが、上級者の一発がある世界ですね。ついつい皆さんは一発のこの強打を皆さんトップ選手のやっぱこう一発一発を見てしまうので、中学のうちからドンって振っちゃいがちなんですけども、実は中学校の市内大会とかでは、中学校の卓球はですね、本当にもう粘れる選手が本当に少なくて、ラリーもほとんどその一発強打系に頼ってる選手が多いので、もう入れるだけこう確実にドライブで連打で粘ったりとか、回転だけで粘ったりとか、ブロックで安定してコースついて入れるだけとか、もうそれだけで相手が嫌がってくれるんですよね。一発で打とうとしてくるので、無理して打って、ミスが相手が増える。で、こっちは2本3本で入れる。もう向こうはハイリスクで、半分かけ、2本1本ぐらいしか入らない球威のある球でボーンって打ってくる。ラリーで実は勝つためには、ブロックで粘れること、ラリーで粘れること、ドライブで粘れること。もうこれだけ粘ることだけやっとけば、もう非常に勝つ可能性は、地区大会とか県大会の上位に行くまでには非常に大事なこと。上位に確実に上がりやすいと言えます。ということで、1、練習量を人一倍多くする。2つ目、必殺サーブを覚える。3つ目、レシーブのつつきをとにかく入れる。4つ目、いろんな人のサーブを取る。5つ目、つつきたいつつきになったら安定して粘る。6つ目、ブロック、ラリー系で入れていく。これで中学スタートでもですね、この6つをやっておけば、非常に勝つチャンスが生まれます。私自身も中学スタートで、この小学スタートの選手に勝っていく流れ、そしてオープン大会で優勝したりとか、オープン大会で勝つ、で、大会で勝っていって卓球の仕事をして、それで生活していく。そういったところで私自身は行くことができました、このおかげで。なので、ぜひ皆さん、こういう感じでやっていくと、中学スタートでも勝つチャンスがあるということで、ぜひ知っておいてください。この意識をやるだけで練習のやることも明確にわかるので、コンセプトをしっかりした状態で練習ができれば、質の高い練習、やる気アップ、そして練習量も増える、そして卓球が強くなる近道となります。ぜひ皆さんやってみてください。ありがとうございました。最後まで動画を見ていただきありがとうございます。日本中講習会で回って卓球の楽しさを伝える普及活動、初中級者が短期で勝てる内容を日々研究し、役立つものをお伝えさせてもらっています。動画の内容が良ければいいねとチャンネル登録をよろしくお願いします。ありがとうございました。